はい、どうもです。はい、今ちょっとね、緊急で動画回してるんですけども、本日、世田谷ユナイテッド、僕が入ってるチーム、初の、練習試合があります。ただ、その練習試合が、17時、19時って言われてて、僕今17時めがけて行ってるんですけど、まさかの16時アップ開始でした。最悪です。最悪です。もう、一番最初の、この大一番の試合に遅刻してしまうっていう、まさかのね、ミスを犯してしまったんですけども、まあ、ちょっとねそれを覆せるぐらいいいプレーをしたいなというふうに思ってます。まあ、今のちょっと課題なんですけど、課題に関してはやっぱりその決定力、シュートの部分だったりとか、あとはもう少し前で高い位置で仕掛けていくっていうようなことがちょっと少ないというふうに思ってるので、だしそれも視聴者さんからも言われてるんで、そこはちょっと意識してやっていきたいなというふうに思ってます。で、最初の試合なんで、ガンガンもう積極的にドリブルだったりとか、もうミスを恐れずにガンガン仕掛けていきたいなというふうに思います。であとはまあ少しこうポジショニングのことをすごく代表チームの代表からも意識してほしいというふうに言われているので、我慢して左のあはははははは今結構語ってたのに、そう、我慢して左に残ってねラインを踏んでっていうところだったりとか、守備の部分でもチームに貢献できるようにやっていきたいなというふうに思ってます。ということで、じゃあ試合会場に向かっていきたいと思います。レディゴー、試合開始しております。急ぎましょう。急ごう急ごう、マジ急ごう。どうやってないんだこれ。あ、向こう、ちょっと急いでアップしたいと思います。01で負けてるらしい。俺が入ってマジ帰るわ。遅刻してますよ、ね、言うなよ今いい感じだったよ。イメージしてるイメージ。コーナー来ます。はい、これからね、ついに初世田谷ユナイテッドの試合に、まあ、ちょっと遅刻はしちゃいましたけど、切り替えて気合入れて45分かかるかもしれない。ウィナーズいつも20分ですから全部ね突っかけてても体力的にもしんどくなると思うから、そういうちょっと試合運びみたいな部分も自分的には意識して、長い試合ちょっと慣れていこうかなと思います。あれもう疲れすぎて、行け行け行け、
ぐ。悔しいな。何点？0-2か。何回かめっちゃいい場面フリーで受けれるところあったから、そこちょっとね、点に絡みたかったね。クロスで終わるか、まあ、でもやりきるっていうところは結構、まあ、意識できたのかなっていうのがあるから、あとはちょっとそこの精度をもうちょっと、まあ、上げていくっていうところ。なかなかボールが来ない時間があったけど、うん、めちゃくちゃ多かったね。いやもうでもしょうがないよね。その自分はもう内側入ってボール受けようと思えば受けれたと思うけど、でもやっぱり自分のやりたいこととチームのやりたいこと、そこはやっぱりチームスポーツだから、そこはちょっと意識して、まあ、我慢したね、うん。まあ、来いって思ったけどめっちゃ何回も。だけどまあ俺があそこにいることによって内側が空いてるわけだから、それはちょっと良かったんじゃないかなというふうに思います。あ、今日の試合ですね。外しましたけど、はい、あのゴールを見ないでシュートは打たないということですね。反省はすいませんでした。それみんなにね、はい、僕みたいなフォワードは使われません。言われるよ、それ外したら言われるけど。本当です。あ、まあでもそうだね。でも試合大好きだからな俺、うん、あの本当にもうちっちゃい頃から試合が大好きで、もう試合の日はずっとテンション高いよね。最近やっぱサッカー楽しいしね。緊張とかないな俺、楽しみっていう方が勝つかもしれない。でもやっぱウィナーズとかってなるとさ、見られるじゃんたくさんの人に、うん、だからまあちょっとやっぱりプレッシャーというかはあるけど、俺もそのエースになるっていう感じのキャラでやってるから、ミスとかあんまりできないし、やっぱ結果出さないといけないっていうのはあるから、プレッシャーはあるけど、でも楽しみの方が勝つかな、やっぱ。落ち込む。あ、でもあるね、うん、意外となんかメンタル強いとか強心臓とか言われてるけど、なんか結構引きずるというか反省する。めっちゃこの前みんなの試合とか今日の試合の後とかも、いやもっとこのプレーこれできたなとかはめちゃくちゃ考えるね。家帰って一人になったってことか。そうそう、めっちゃ考える。そう、わあこれああしとけよかったなとか、うん、そうそうそう。まあでもそのポジティブな感情でいれるようには頑張るけどね、うん、もうそのミスっちゃったとしても、うん、う切り替えてやるしかないから。そうそうそう。で3月27が開幕戦、うん、であってがっつりちょっとそこまでに早めにあと1ヶ月ちょっとしかないけど、まあ、しっかりいい準備していきたいかなって思いますね。でもお疲れ様でした。お疲れ様でした。あれ